いいでしょ、なんか喋って、ね、だんだんぶっこけてきちゃうからね。これなんかポイントあるんですか、縫う時の。縫う時のポイントね、うん、これがね、なんだろう、 ずるずるずっこけて、こっちこうずっこけてきて、こういう風になる、斜めになっちゃうってこと。斜めじゃなくて、切れが ずれてくるのね、こういう風に、はい、とこれがこれがこっち出ちゃうと格好悪いのと思うのね、はいはい、だからずれないように、このミシンも安物になってるかもしれないけど、布がずれてきちゃうのね、ただ嫌なのね。ただこれだけよ、ほら、もうこんなに中もだからぴったりになれば、ずれないようにぴったりやればいいってことですね。こういうところがきちっと合ってないと気持ち悪いのね、この端がね、うん、こういうの、うん、こういうところがね、うん、これがずれてるとやっぱり気持ち悪いのね。はい、それでは皆さん作ってください。はい、あ、それそっちでいいですよ、全然。今高校生が来てくれたんで、これカーブ難しいですよね。あ、すげえな、俺が思ってたカーブよりもっとカーブだった。自分が思ってたカーブよりもっとカーブでした。みんなも各自手作りマスクしてなきゃ具合悪いんじゃないの。どうなんですかね、どっちがいいのないの。あ、自分はありますよ、どっちでも。Oh.